新中川西岸から見る新椿橋。新椿橋は、新中川に架かる橋の一つで、東岸の東京都江戸川区春江町二丁目と西岸の一の江二丁目を結ぶ。すぐ下流側には、首都高速7号小松川線と南椿橋が並行して近接する。首都高速7号小松川線の両側には、駆動が通り、上流側の駆動は新椿橋。下流側の駆動は、 南椿橋がかかる。また、新椿橋は東岸方向への一方通行路。南椿橋は西岸方向への一方通行路となっている。初代の橋は1960年、新中川掘削工事に伴い、架橋された。その後、交通量の増加等による老朽化により、江戸川区の新中川橋梁整備計画の第五弾として、1997年に、 現在の橋に架け替えられ、共鳴を新椿橋に解消した。当時の共鳴は椿橋で、福音が狭く歩道のない橋で、対面通行で東西岸を結んでいた。その後、すぐ下流側に南椿橋が新設され、西岸方向へ渡る一方通行路として開通したため、椿橋は東岸方向へ渡る一方通行路となった。 水と緑の連続をテーマに三峡が近接して重なることによる景観的一体性に配慮し、市の江境川浸水公園との連続性を図り、緑の軸として整備されている。歩行者ネットワークづくりを積極的に進め、緑のリズムをモチーフに演出されている。また、近接する首都高速7号小松川線橋脚との材質の調和を図られている。ありがとうございます。